そうですね、顔がちょっと角張ってて骨張ってたので、それを直したかったのと、鼻をもうちょっと高くしたかったっていうのがありますね。顔に気遣いながらも、まあ自分のコンプレックスがなくなったんで、すごい今楽しいですね。僕結構治りが早い方だと思うんですけど、結構1ヶ月経たないぐらいから普通の食事しても痛くないし噛めるようになってたんで、はい、大丈夫です。もう指3本分空きますね。術後2日か3日目ぐらいがすっごい腫れて、で鼻も同時にあったので、息がしづらくてすごいきつかったですね。不便さがなくなったのは1週間後とかですかね。はい、1週間後ぐらいですかね。頬骨の骨を切ってるので、横に向いて寝るのがちょっと怖くて、未だに正面というか仰向けで寝てます。まあそうですね、なのでそんなに不便っていうことではないです。痛みは肋軟骨を鼻に入れてるので、肋骨のここのあばらの部分が痛かったんですけど、顔の痛みはそんなになかったですね。手術直後から。まあ物理的に顔も変わって小さくなったし、鼻もすごい綺麗になったので、まあ自信がついたというか、まあ、その精神面でもすごい変化はありました。いや、どっちも気に入ってるんで、なんか優劣つけがたいんですけど、まあもともと気になってたのは輪郭の方なんで、やっぱり輪郭ですかね。はい、理想の自分の顔には近づけたかなって思います。まあその不安な点とか気になるところって多分全部突き詰めるというか、ちゃんと解決した方がいいと思うので、そういう点をちゃんと解決して、その悩みを全部言えるところでやった方がいいと思います。そうですね。はい。はい。그래요. 다 물어보고. 그래요. 좋아. 입도 잘 벌어지고, 윤곽 잘 나왔어요. 모양 좋아요. 요 핀 만져지는 건 어쩔 수 없고요. 요거는 잠붓기가 조금 더 빠질 거예요. 여기서 조금 더 갸름해지거든요. 그래요. 좋아요. 불편한 거 있어요? 今腫れってどんぐらい残ってるというか、結構引いてきたんですけど、むくみとかはまだ残ってますかって聞いてほしい。 지금 한 8, 90% 빠졌다고 보면 돼요. 8, 90%. 그동안 잘 지내셨나요? 그때 끝나고 이제 거의 한 3개월 만에 이제 보는 것 같은데 따로 불편함은 없으시고요? 不便なことはないですね。ただ気になる点はありますけど、 어떤 게 궁금하실까요? ちょっと鼻がこれ元からですかね。ちょっと曲がってる風に見えるんですけど、正面から見たら。 그게 우리가 안에 있는 이제 그 연고를 고정할 때 일단은 이렇게 잘 올려놓고 이렇게 고정하고 다 덮고선 봤을 때 이제 흔들림 없는 것을 확인하고 이렇게 닫긴 하거든요. 다시 좀 보실게요. 끝은 괜찮고 여기도 괜찮기 때문에 딱 이 부분 그거 이제 마사지 좀 해주시고, 여기 갈비는 좀 어때요? 괜찮으세요? 알겠습니다. 잠깐 이렇게 턱 한번 다시 들어보실게요. 기도 괜찮고 해서 그 마사지만 해주시면 될 것 같아요. 또 궁금한 거 혹시 있으실까요? 네. 알겠습니다. 고생하셨습니다.